回はヘルゾーの森林差戦略ということで公開していこうかなと思っております。 S&P500 と全世界株式ですごく悩みました。20年30年くらいは僕はまだの方がリターンが大きいんじゃないかなと予想している。はい、どうもヘルゾーお金塾の住田ヘルゾーです。三美塚です。よろしくお願いします。お願いします。本日はなんと初の案件動画でございます。ありがたいですね。ダイワアセットマネジメントっていう、まあ、ダイワ証券のね、参加のですね、すごく大きな会社から案件をいただくことができました。いやありがたい限りですね。すごいですね、はい、びっくりしました。びっくりですね。視聴者の皆様のおかげです。ありがとうございます。ですね、今回案件っていうことなんですけど、まあ、なんか皆さんまずご安心ください、変な忖度とか個別の会社に対するアピール3-5-3みたいなことは一切しません、僕はですね今回の動画で若い投資家の等身大の声を発信してほしいと、言われております、そのためですね今回はヘルゾーの新ニーサ戦略ということで具体的に来年から始まる新ニーサで僕がどんな商品をどのぐらいの金額買うのかっていうところを今日公開していこうかなと思っております。今回の動画で初めて僕たちのことを見た方もいらっしゃると思いますのでサクッと自己紹介をさせていただきます。24歳で投資歴3年半、積み立て NISA に人生を変えられた男、積み立てるぞです。本名は三浦幸喜と申します。2020年の1月から積み立て NISA を始めています。小さい頃にお金の事情で少し辛い思いをしたことがあったので、お金に振り回される人をゼロにというのを目標に発信をしています。はじめまして、総道香と申します。普段は TikToker としてや画家としての活動などしています。投資に関しては本当に全くの初心者なので、視聴者の皆さんと一緒に楽しくお勉強できたらなと思ってます。よろしくお願いします。まず最初になんですけど、新NISAの話をする前に、実際にテルゾーは2020年の1月から積み立てNISAを始めてどんぐらいプラスになってるのかっていう実績の部分だけをサクッと公開しようかなと思います。今現在の話なんですけど、僕はですね積み立てNISAでプラス37万円になっております。おーすごい。3年半でこのぐらいの実績になっております。そんなテルゾーがですね実際に新NISAでどんな戦略を取っていくのか、たくさんの方から質問をいただいてました。ぜひこの後の動画でお話ししていくので楽しみにしていてください。実際の新NISAの戦略を話し始める前にですね、まずねここに書いてある通り新NISAの重要ポイントというところについてお話ししていこうかなと思います。ここをまずね知らないと戦略を考えるにあたって前提となる知識がないよっていうことになっちゃうので、まずここだけサクッと復習していきます。はい。新NISAの中で特に個人的に重要だなと思っているのが1つ目ですね、限度額が360万円に増えたよっていうところ。2つ目が非課税期間が無期限になったよっていうところ。3つ目が非課税枠が1回使えてもう1回売った時に復活するよっていうようなところかなと思います。この他にも変更点はあるんですけど、ここに関してはね以前の動画でお話をしていると思うので、概要欄の方から気になる方は積み立てNISAから新NISAへの変更点動画をぜひご覧ください。それでは本編に移っていきましょう。新NISAでテルゾーは何を買うのか。1つ目、投資信託を買います。投資信託、みちかさん覚えてますか？一言で言うと株の福袋ですね。はい、その通りでございます。一言で例えると株の福袋と例えておりまして、1個の会社だけに投資をするんじゃなくていろんな会社にまとめて分散して投資ができる、まあ、リスクが比較的低めな商品になっています。これをまずはね、新NISAで買おうかなと思っています。新NISAはですね積み立て投資枠と成長投資枠というのが分かれております。で積み立て投資枠の方では投資信託しか買うことができません。僕はその枠ではですね現在と変わらず S&P500 に連動するインデックスファンドっていうのを買っていこうと思っています。金額は現状月5万円を掲げています。もし収入が増えたらまた増やそうかなと思います。正直新NISAに関してはですね非課税期間が無限になったということもあり S&P500 と全世界株式ですごく悩みました。しかし、まあね、再利用 OK というところもありますので、20年、30年ぐらいは、僕はまだ S&P500 の方がリターンが大きいんじゃないかなと予想しているので、全世界ではなくて S&P500 の方を選ぶことにしました。10年、20年経ってきて、ここから先は全世界の方がいいなと判断したら、そのタイミングから積み立てるものを切り替えるかもしれません。S&P500 に投資するっていうのは、アメリカのトップ500企業に投資をするということになります。過去の歴史を見ても S&P500 が上回っています。ぜひこちらのチャートもご覧ください。 S&P500 を選んだ理由としては主に3つありますと。1つ目が移民の受け入れをアメリカはしているため人口が増えやすいというところですね。で2つ目が入れ替えが激しくて健全な指数であるというところです。この500企業がね随時入れ替わるんだよねというところですね。そして3つ目は
精神論になっちゃうんですけど、考えすぎるよりはやった方がいいかなと思っています。全世界株式と S&P500 っていうのはかなりこうもうね、いろんなところで議論をされ続けているテーマなんですが、正直どちらを選んだとしても貯金よりは圧倒的にプラス、そしてタケノコの背比べと僕は呼んでるんですけどS&P500 と全世界っていうのはどっちもまあいい商品なので、いい中での競い合いになるんですよね。なのでこの2つの中の選択肢で間違っていたとしても、貯金だけをするっていうのよりはどっちかで間違ってもいいから始めちゃうっていう方が、まあ全体で見た時の、正解レベルは高いんじゃないかなと思って始めようと思いました。未来は誰にも読めないので、僕は商品だけではなくて投資金額の方でリスクを調整して投資にチャレンジしてみました。2つ目に僕が新NISAで買おうかなと思っているのは個別株です。個別株ですね。こちらは積み立て投資枠では買えないので、成長投資枠の方で買おうかなと思っています。今まで個別株ですね、すごくちょっとずついろんな会社を買うっていうのをまあなんかお試しでいろいろやってみてたんですが、結局僕はなんかその自分の理解できる範囲の会社を買うっていうのがすごく大事かなと思いました。いろいろね投資をやっていく中でね、はい、思ったので、もう僕の大好きなスターバックスと、今この動画の撮影をしている、まあ、Apple ですね、はい、iPad も普段お世話になっております。そして、我らがマイクロソフトですね、この PC だったりとか、この PC の中でね、今台本を見ているワードだったりとかね、すごく自分がお世話になっている、サービスですね、これらの、会社に感謝を込めて個別株を少しずつですね、積み立て投資枠の金額と比べたら小さいかもしれませんが、タイミングを見て個別株をちょこちょこ応援したい会社のをね、買っていこうかなとも思っています。ここは少しですね、お財布事情と相談中なんですが、具体的に今のところ考えているのはスターバックスとアップルの株ですね。これを毎月1株ずつ買ってみようかなと思っています。マイクロソフトはちょっと株価が高いので、収入が増えたらチャレンジしようかなと思います。今回は具体的な、ね、戦略っていうところをテーマにしていますので、今まで2023年までに特定口座で買っていたものについて少しお話をします。特定口座っていうのは、まあ一言で言うとNISAと違うので税金が取られる口座でございますと。はい、でなんで今まではね、NISAの枠っていうのが年間に40万円しかなかったから、1年間で50万円とか投資したかったら、多少はこの部分ね、はみ出ちゃった部分はこう税金がかかる口座で投資をしないといけなかったんですよ。でだけど新NISAで枠が増えたから、今まで税金がかかる口座にあったやつを、まあ新NISAに移動させたいよねっていう話がまあよくあるんですよ。直接移動させることはできないんですよね。そうなので僕は、今年の年末ですね、2023年の年末ぐらいに今まで特定口座で買っていた株と投資信託ですね、これをどちらも全部売っ払います、一旦。はい、で現金にして、その現金で新NISAの枠でもう一回買い直すですね、これを僕はやろうかなと思っています。これは税金面を考えると、多くの人にとって最も効率的に資産を増やす方法になるかなと思っています。次のテーマはですね、証券口座でございます。まあ今まで、証券口座ね、違うところで NISA を、積み立て NISA をやっていたんですが、今回の新NISAのタイミングから SBI 証券で、新NISAをやろうかなと思っています。おー、変えるんですね。はい、これに関してはもともとね、案件が来る前から自分の中で決めていたっていうことになりますね。言ってましたね。あ、そう言ってました。で、1つ目はめちゃくちゃシンプルで、現状手数料が最安で、なおかつポイントがつくっていうところですね。ここが、まあ、SBI 証券を選んだ1個目の理由です。2つ目の証券口座を変える理由が、フォロワーさんからかなり求められているというところです。こちらが正直かなり僕にとって大きな理由になっています。大前提として、証券口座っていうのは何個でも持てるんですけど、 NISA っていうのはどこか1箇所選ばないといけないんですよね。で、まあ特に手数料の高い対面の、まあ、銀行だったり証券口座だったりで NISA を始めてしまって、まあ、できたらネット証券に変えてみたいよっていう声を結構ねフォロワーさんから多く聞きます。そういった方々が証券口座を、まあ、ネットの方に移したいんだけど、そのやり方を調べてもちょっと難しいとか、結構そういう声もね多く届いていたので、まあ僕自身が、まあ、人柱になるじゃないですけど、証券口座を実際に変えてみて、その手順をそれこそ YouTube にしたりとか、まあノートかな、ブログか何かにしたりして、そういったね証券口座を変更したい方々に価値提供ができたらなと思っております。ネット証券の、まあ、上の方の会社ですね。であれば正直、まあ、どこで使ってもいいんじゃないかなというのが個人的な意見です。そんなところでね、本日の本編は終わりになります。ちなみにみちかさんは新NISAやりますか？新NISAやります。おー、本日の動画ではね、まあ、僕のNISAの戦略っていうのを赤裸々に話してきました。新NISAに関連するね動画ですね、以前に何本かね一緒に撮っております。そこら辺気になる方はぜひ概要欄をご覧ください。最後に僕から、皆様、視聴者の皆様に伝えたいことを少しだけ話させてください。ということで言えば、なるべく若いうちから投資をやろうです。
長期分散投資っていうのは経済の成長の波に乗る投資法で、早く始めて長く続ける方が勝ちやすいと言われています。またそれよりも大きなメリットとして、投資とか経済に詳しくなれるよねっていうのもあります。資本主義は正直すごく残酷な世の中だなと思っています。知識がある人が得をして、学ばない人はどんどん搾取をされてしまう。これが残酷だけど現実だなと思っています。裏を返せば、きちんと学んで、それをなおかつ行動に移す人ですね。こういった人はしっかりと果実を得られる、そういう世の中だなとも思っています。成人年齢の引き下げにより18歳からですね、親の許可なく投資を始められるようになりました。個人的には全大学生がもう本当に100円とかでもいいから投資を始めて、その投資のね、勉強していく、そんな世の中になったらいいなと思っております。常に今が最速です。ぜひまだ行動に移していない方は、このね、残酷な資本主義で勝ち抜いていけるように、ぜひ行動に移してみてください。本日の動画は特定の銘柄や商品を推奨する内容ではありません。投資は自己責任です。ぜひご理解をよろしくお願いいたします。新NISAをうまく活用すれば老後の不安はなくなります。しっかり戦略を考えて幸せな未来を作りましょう。本日の動画もご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。このチャンネルではお金や投資について日々発信をしています。この動画がいいなと思ってくれた人は、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。 DM なども全部返しているので、投資のことをもっともっと勉強したいって人は、ぜひ Instagram をフォローしてくれると嬉しいです。皆さんの貴重なお時間を割いていただき、どうもありがとうございます。 Thank you!